西牟田康の報じられないチャンネルです。こんにちは。ジャーナリストフリーライターの西牟田康です。本日は紛争請負人伊勢崎賢治氏について話したいと思います。2月9日の日朝討論では、トランプ大統領との会談を終え帰国したばかりの石破茂首相の報告、その後は各党による日米首脳会談への評価と、経済や拉致問題など各課題について語られました。れいわ新選組代表として出てきたのが伊勢崎賢治氏です。がたいが頑丈そうで、他の党の代表とは違って喧嘩が強そうで、発言に迫力がありました。しかしその言葉には反米親中親朝という思想が濃厚で、ある意味キャラが立っていました。僕はこの放送をリアルタイムで見てなかったんですけども、午後に X を確認したらですね、僕の過去ポストがですねバズっていてですね、おっと驚いたという次第です。彼がですね、番組の中で何を語ったのかを調べてみました。それでですね、まずその各党の代表というか出てきた人にですね、質問が投げかけられるんですけども、まず最初に聞かれたのは首脳会談の成果と課題ですね。でその質問に対して伊勢崎氏はですね、国連や日本政府の代表として国際紛争の現場で武装解除の交渉をやってきました。統合幕僚学校で18年教えている。その意味で全ての自衛隊員は自分の子供だと思っています。で、間違った政治判断で彼らの一人たりとも犠牲にしたくはない。でもその可能性がどんどん今高くなっているというふうに答えました。そしてですね、日米関係と中国についてはですね、彼はどういうふうに答えたかというとですね、抑止という名のもとに軍拡がエスカレートし、逆に戦争を招いてしまう。これを安全保障のジレンマと言います。得をするのはもちろん軍需産業。国民の恐怖をもてあそんで支持を集める政治家。その両者を挙げてました。日本もこの状況にあるというふうな指摘もありました。そしてですね、その後中国について語っていました。で、彼はですね、中国に対してはですね、ジミー・カーター、元アメリカ大統領、1979年から80年代初頭の、大統領ですね、70年代後半から80年代前半の大統領ですけども、彼の言葉を引いてその安全さを証明してました。というのはですね、どういうふうに言ったかと言いますと、米中が国交正常化した1979年以来、中国がいくつかの国に対して戦争をしたかという問いを言いまして、いやそれはゼロなんですよっていうふうに答えてたんですよね。一方アメリカは一番戦争する国だと、どっちがモンスターか、中国の脅威も客観的に見る必要があると思いますというふうに言ってたんですね。で、北朝鮮についてはですね、拉致問題のですね、拉致被害者を全員返せとそう願いたいと。でも真実の究明にマインドセットを切り替える必要があると言ってました。被疑者と被犠牲者家族を和解をですね、彼自身が非武装その武装解除を担当した東ティモールとインドネシアのケースを聞きまして、どういうふうに言ってたかというと、それと同じように北朝鮮と日本でもやると。真実の究明と引き換えに国交正常化をしろと。つまり拉致被害者が帰ってくるよりも帰ってこなくてもいいから国交正常化しろと、そう言いたいということですね。でも彼のこうした発言というのは正直ちょっと驚きましたね。その日朝討論後で見てみて、いかにもですね、反戦なのに自衛隊で18年教えているとか、自衛隊員は自分の子供とか一人たりとも犠牲にしたくないとか、あと双方の抑止力のエスカレートっていうのはもちろん分かるんですけども、中国は1979年一回も戦争してないかっていうと、そんなのはありえないわけで、それ誰でも分かる嘘をですね、カーター元大統領の言葉っていうのをですね、名前を引き合いに出して引用して語るわけですよね。だから自分は嘘ついてないよって言いたいのかなっていうふうに思いました。ある意味巧妙だなと思いましたね。でですね、中国についてちょっと語りますと、過去をたどるとですね、中国は1950年代にチベット占領してますし、その頃朝鮮戦争にも出兵してますね。で、あと1960年代にはインドと
軍事紛争を起こしてますし、あとソ連ともダマンスキーを取り合って国境紛争をやってます。で70年9年にはですねベトナムに侵入して中越戦争をやってますね。だから79年からって言ってその年やってるじゃないかっていう話なんですよね。で近年は南シナ海においてもスプラトリ諸島、南沙諸島ですけど軍事基地を作ったりとか、あとインドで、棍棒を殴り合ってね戦ったりとかね。で日本に目を向けると尖閣に毎日武装した船今航行してますし、毎日のようにですね日本の空とか海をですね軍艦や軍用機がうろうろしてるわけですよね。だからその2027年までにその台湾有事起こる可能性が高いと言われてますけども、自衛隊はですねその可能性のある台湾有事に向けてどのように守ったらいいのかというのを必死に準備してるわけですよね。だから一人たりともね犠牲にしたくないって言っても、こうした発言というのはその彼の我が子だっていうふうに思っているその自衛隊員のやる気を著しく削ぐんじゃないかなと思いました。で私はですね彼の発言で一番問題視しているのはですね違いますね。彼がですね彼が過去に一番問題視しているのは米軍基地ですね。他国の軍がですね我が国にいるのは異常事態。軍は必ず事故を起こす。事故が起きるたびに反米感情が湧き上がる。性被害もある。異国の軍がいちゃいけないというようなことを言ってるんですよね。でですね、その一方でですね、国防に関しては非常に淡白というかですねちょっと危ない主張してるなと思います。例えば尖閣についてはですね尖閣は取られますよ。あんな人が住んでないところは取られるかもしれないけど、日本人が住んでいるところは絶対侵略はしません。尖閣を取られたら日本本土に中国が来るなんてバカなこと言わないでください。それは単なるプロパガなんですと言ったりですね、あとですね仮想敵国に隣接する最前線には自衛隊も米軍も進駐させない。つまり沖縄に加えて北海道の完全非武装化を議論すべきだ。緩衝地帯となれというようなことを言ってるんですよね。ちょっと正直呆れるというかびっくりというかね、そんな気がします。だって尖閣取られたら南シナ海みたいに基地化されるわけですし、そうなればその拠点作られてですね、沖縄がもう常に中国のその軍事的脅威を感じるわけですし、で米中対立のその最前線になる可能性も生まれるじゃないですか。でそれにですね中国海警の艦船が尖閣に常駐しているからですね、尖閣に行けなくなったっていう沖縄漁民ですね、私何人も話聞いたことありまして、そういう人たちの気持ちないしがしろにしてますよね。でそれに尖閣がいらないっていうならですね、国家の3要素の領土、国民、権力っていうその3つをですねみすみす失うわけですよね。だってちょっとした領土でも戦争になるわけですよ、他の国では。それを失いっていうのは、国家っていうそのものをなんか信じてないというかね、そういう気すらします。でロシアの北方領土とかね不法占拠とか韓国の竹島不法占拠、中国のね、その尖閣に対しての、領海侵入とかね、そういったものはじゃあ侵略じゃないのかっていうなんかそういう気も湧いてくるんですよね。でですねそんな彼ですけども1900ちょっとプロフィール振り返ってみます。1957年生まれの、紛争解決の専門家なんですよね。で自ら紛争屋と、称していてですね30年以上にわたって、国際 NGO の職員とか、国連、平和維持、活動の統括、あと日本政府の代表としてですね、その武装解除を行ったり世界各地の紛争現場で活躍してた人なんですよね。で主な活動としては東ティモールでの、国連暫定統治下の、ことをやったりとか、あと武装ゲリラのですね、その動員解除、あと社会再統合を実施しています。でその後シエラレオネでの国連派遣団の幹部としてですね10年に及ぶ内戦終結に貢献したりとか、あとゲリラの武装解除と社会統合を指揮したと。でアフガニスタンでは日本政府の特別顧問として軍閥の、
武装解除を統括したと。であとですね、近年ではですね、安全保障化と、その干渉国家という2つのキーワードを軸に世界と日本の危機を克服するためのヒントをですね提示しようとしています。でまた防衛省のですね統合幕僚学校で自衛隊員や外国の軍人に対して講義を行ってですね、対テロ戦争や国連 PKO における法令の重要性を説いています。著書もたくさん出されています。でそんな伊勢崎さんがですね成し遂げた一番大きな仕事といえば、やはり2000年代前半のですね、その日本の代表として派遣され1年かけて行ったですねアフガンでの武装解除だと思うんですよ。アフガン僕もよく知ってるんで、言いますけども、本当危険なところで、殺害予告されましたからね。で中にはですねドスタム将軍といってですね、捕まえた敵兵をですね戦車のキャタピラに貼り付けて前進させて殺すという残虐な、そういう将軍がいたりもしますし、で実際彼もですね銃弾が耳かすめてやばかったこととかあったそうです。で新しくできたですね、その国軍に結局そのリクルートする形で、再統合させるっていう形で武装解除終わったってことですけども、ただアメリカが駆逐したタリバンっていうのももともと世直しでその国に出てきて征伐したというかね、軍閥をね、そういう形なので、彼ら自身をテーブルになぜ加えなかったのかなと、そのことは彼自身も反省してますけど、それが正直致命的だったと思いますね。でですね、彼が行った武装解除の後、アフガニスタンどうなったかというと、タリバンが息吹き返して2000年代半ばにはですね手製の安価な爆弾とかで対抗されて、もう泥沼化するんですよね。で2008年から大統領になったアメリカのオバマ大統領どうしたかっていうとですね、無人機による無差別砲撃を各地でやって、もう誤爆を繰り返しまくって何万人ものね向こうの民がね死亡するわけですよ。でアフガニスタンでまたタリバンがその政権につくわけですね。つまり元の木阿弥なんですよ。何の成果も出せてない。だからですね、もし彼の言うようにですね北海道や沖縄を非武装化したりしたらですね、それこそロシアとかね中国にも一発やられると思うんですよね。尖閣はくれてもいいって言いますけど、それってもう中国の軍事拠点化してくれって言ってるようなもんですよね。で非武装化とかですね敵対するのではなく対話を繰り返すって、こういう考え方ってもう10年前ですけど、シールズの確か後藤さんだったっけな、こんなことを言ってましたね。今でもX 上で霊障の元になってますけども、酒を組み交わせば戦争を回避できる。もし中国や韓国が攻めてくるなら話して遊んで仲良くなる。僕自身が抑止力っていうふうに言ってて、時々霊障の種になってますけども、で伊勢崎さんが言っていることって、彼に似てるなと思うし、あとそれ以外にですね沖縄とかでやっている反戦基地運動家ですとか、あと過激派の中核派とかね言っている人たちとちょっと似てると思うんですよね。で彼らは米軍や自衛隊には強い態度でもちろん抗議してますよね。で一方で中国の戦わずして着々と外堀を埋めるっていうそのサラミ戦術ですね、それに関してだから日本の周りをね艦船とか無人機がうろうろしたりとかね、そうやって既成事実を積み重ねていくやり方、サラミ戦術については一切文句を言わないわけですよね。で伊勢崎氏がですね非常に特徴的なのは、その中国に対して怖くないですよということをその日本人に対して言ってるってことです。中国怖くないですよと。1979年以来どことも戦ってないですよとか言ってるんですよね。でもですね埋め立てて、あとですね埋め立てて作ったですね南シナ海の中国の基地をですねその日本の沖ノ鳥島と比べてるわけですよ。でサンゴを自然に増やしてですね島の大きさを大きくしようっていうことで涙ぐましい努力を何十年単位でやってるわけですけども、日本のですねそうした努力を無視してその埋め立てたものと一緒ってちょっとどうにかしてるなと思うんですよね。
でですね、彼のこうした踏み込んだ発言のヒントになるのって、昨年の沖縄のですね、その中国行事でしたっけね、X でのその令和新選組を応援するようなポストをしてまして、そこになんかヒントがあるような気がするんですよね。で、中国がですね、親中世論を作り出そうとしているというのは、一般的によく言われていることで、日本国内で工作しているということは明らかですよね。で、これ以上はちょっと陰謀論の域出ないんでもう控えますけども、伊勢崎氏の親中的な発言ってそうした一般論と照らし合わせるとしっくりくるもんがあるなと私は思ってます。で、今回は以上です。ご覧くださりありがとうございました。高評価、チャンネル評価を、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。西牟田 S 氏でした。